神奈川県人権啓発センターです。お便りのコーナーということで、今回もね、大阪の方からお便りをいただきました。あまりね、ピンポイントで場所や時期を言うと個人が特定されそうだから控えてほしいということなんですけども、まあ、大阪市内ですね。で、読みますね。友達の学校丸々小学校では8クラスのうち1から6組が一般、7から8組が童話でした。8組っていうのはまあ多いですよね。だから第二次ベビーブームの頃ですね、昭和50年代から60年、まあそのぐらいだったら、まあ大阪市内だったら8組あるような学校っていうのは珍しくなかったと思います。つまりね、下2組が部落クラスで、確か中学校もそうだったと思います。低学年で一般クラスと部落クラスが接触しないが、高学年になるとさすがにクラス同士で遊びに行ったりするから、ブラッククラスっていうものがあるんだっていうことを指し始めますと。まあでもなんかこれ自体が差別っていう感じがするんだけども、まあ学校というか、まあ解放同盟の方針でやっぱやってたんですね、こういうことをね。で、ブラッククラスは教育内容が違い、童話作文を書かされていました。日曜参観はブラッククラスだけが別でした。まあ今ね、地域にもよるんだろうけども、まあ平日だとね、親が来づらいので日曜日に参観をやってたんだけども、まあその日曜参観っていうのがブラッククラスだけが別だったっていうんですね。で、そのブラッククラスっていうのが、内容っていうのが差別されたと作文で読まされて、後ろの親がこうすすり泣いていました。まあ相当異常な教育ですね。だからわざわざブラッククラスっていうのを分けて、まあ特殊な教育をして、自分たちは差別されてるんだぞっていうことを親と一緒にすり込んでたっていうことですね。まあ、大阪市は強烈ですね。そういう異常なことをやってたっていうことですね。まあこれで、まあ当時これに感化されちゃって洗脳されたままの人は、まあそういう異常な、活動をするようになってしまったってことなんでしょうね。で、石川さんを返せの横断幕が掲げられていて、石川さんの学校と言われていました。石川さんっていうのは、埼玉県のね、狭山市で、狭山事件っていうのがありまして、まあ、殺人事件ですね。その被告ですね、当時はでももうさすがに判決出てたんじゃないかと思います。無期懲役になったんですけども、その石川和夫さんっていう方が、まあその犯人だっていうふうに疑われたんだけども、まあ石川さん部落出身だからこれは差別だって言って、部落解放同盟が石川さんをね、無罪にしろっていうふうにね、運動するんですね。まあそのためのスローガンですね。石川さんを返せっていう、そういうのをまあ学校に掲げてたんですね。でもまあ学校っていうのはね、まあ、行政の管轄になるんですかね。それが裁判にあれこれ言うわけだから、まあ三権分立に反するし、まあ政治活動ですよね、完全に。だからもう完全にこの教育の中立に反することが堂々とされてたっていうことです。まあ大阪はこれだけ強烈なことをやってたっていうお話です。で、さらにね、もう一つエピソードが書いておりまして、そして、まあそれから何年かして、これは1990年頃のことなんですけども、私が仕事で、車で送迎してもらってたんですけども、その運転手をやっている方が、なんとかの、まあ、部落関係の団体の支部長でした。で、その方がね、名刺を出して、まあ、私にわざわざこんなことを言ってたんですと。まあ、俺は部落ちゃうで、部落ちゃうでと。部落ちゃうんだけど、その童話の支部長をやってるっていうことを言うんですね。で、こういうことをやってると、国からすぐお金取れんねんって言うと。で、自慢げに、その国からすぐお金を取れる、その方法っていうのを、喋ってたっていうんですね。で、どんな手口をやってたかっていうと、例えばね、役所とかで、まあ、窓口に来るじゃないですか。で、窓口が混雑してるとですね、その役所の人から、ちょっと待っといてくださいとかね、ちょっと外で並んどいてくださいとか、なんかそういうふうに言われることあるじゃないですか。その時に、俺は中に入ったらいけない人間なんか、差別だって言って、役人を脅してたっていうんですね。で、さらにはですね、まあ役所に来て、まあ、近くでね、掃除して放棄を吐いてる人がいたら、俺はゴミ扱いか、差別かって言って、役人を脅してたと。で、そうしたらもう国からすぐお金が
取れてたっていうふうに、もう自慢げに話してたっていうことですね。すごいですよね。で、それで、ブラフちゃうでって言ってたっていうことです。まあ、大阪で当時だったら、まあ、普通にあっただろうなって気がします。まあ、大阪以外でもあったと思いますね。関東でもこういう類のことをやってたエッセ堂は暗躍してましたから、まあ、解放同盟かどうかっていうのはわかんないんだけども、とにかく同和団体の支部長で、俺は部落ちゃうでって言いながら、こういう、役所を脅す手法っていうのを自慢げに話してた人がいたっていうことなんですね。ということで、大阪の方から、二つ、強烈なエピソードを、いただきました。ということで、またね、この手のエピソード紹介しますので、ぜひね、当時のね、その異常な、その同和情勢の体験した方っていうのはね、ぜひね、私に X で DM とかのメールいただけると大変ありがたいです。ということで、またお便りのコーナーでお会いいたしましょう。